私がお貸ししたものですが、細けえことはいいんだよ。4つ前、あれはいいか、今渡したアイテムはあくまで最後の手段だ。迂闊に使うんじゃないぞ。あんま趣味じゃねえんだよな。そんなっつったんだろうがよ。だよ、キャベおめえにやるやん。あ、私のも。え、いりませんよ。お前ら、それすんげーアイテムなんだからな。あの時のポタラによって合体することで生まれる新しい肉体と人格、その力は1プラス1ではなく数十倍にも膨れ上がります。そのとーり、分かったか。本当の切り札は最後の最後まで取っておくもんだぜ。絶対勝ってください、ケールさん、カリフラさん、いや、ケフラさん。なんていい気分だ。体の奥底から無限に力が湧き上がってくる。でかすぎてあいつの気の上限が読めねえ。なんだ、カカロットの近くから感じる、このとてつもない気は。楽しい戦いになりそうですね。この力でどこまでやれるか試させてもらうぜ。ホタラを使い合体を果たしたケールとカリフラ、その新たな名前はケフラ。果たして悟空たち第七宇宙はこの強大な敵ケフラに、そして第六宇宙に勝てるのだろうか。宇宙の命運がかかった力の大会、試合終了まであと21分。これが私の